つま先立てて海へ門路を駆してゆく。生かした娘は誰？ジャマイカあたりのステップで目で追う男たちを無視して腰をひねり、ブロンズ色の肌光受けまめく昼下がりのざわめく浜辺、噂の渦巻き込む潮風、胸元の汗きらり、目のやり場にも困る、口説き落としたいの